あ起きたつかさくん大丈夫ゆ夢かそれはそうだなまさかあんな変な場所や変なミクや変なぬいぐるみが本当にあるわけつかさくん大丈夫頭痛くない夢じゃないのかよ どうなってるんだ一体どうして俺がこんな目にう、えーん俺は困っため、ね。本当の思いを思い出してもらうところじゃなさそうだ。帰る俺は帰るぞそだ、あのアンタイトルで曲を止めればないスマホがないそんなああ <laughs> 何でもするから早くここから出してくれ。頭がおかしくなりそうだ。何でも。近づくん何でもしてくれるの？じゃあワンダーステージで一緒にショーやってくれる？あ,あ。ここから出られるなら何でもしてやる。やっあ、<laughs> 約束だよ。じゃあ一緒にスマホ探そう。えーっとつかさくんのスマホは？ 本当かよくわかったな私メインだーよい、スッとはい、つかくんでかしたぞこれでアンタイトルを止めれば、ここともおさらばだ おさっきのボロステージやった戻ってきた俺はあの悪夢から生還したぞすっごく楽しいところだったね塚く君あれくらい楽しいショーを一緒に作っていこうね任せろん待てなんで俺がお前とショーをやらなきゃならんのだん だってつかさく、く君返してくれたら何でもするって約束してくれたよね言っては言わなかったよいやあれは夢だったような。約束 <laughs> してくれたよね<え>貴様 !?M お嬢様を誘拐するとはどういうつもりだはあ誘拐 証拠はこの着ぐるみに内蔵されたカメラに残っているまさかスマートフォンの光で目をくらませ逃走するとはいや決してそんなことはというかその着ぐるみカメラが入ってるのかとぼけるな命が惜しくなって戻ってきたんだろうが許さんぞ なんだ誘拐とかお嬢様とかお嬢様ってもしやこいつか喧嘩しちゃダメだよつかたくんは一緒にショーをやってくれる大事なお友達だよこのステージを笑顔でいっぱいにしてくれるんだだから仲良くしなくちゃダメピタ貴様… 本当にここで M お嬢様と一緒にショーをやるのかいやそれはそのキロ<論>この着ぐるみの腕力断ったら殺される M お嬢様とショーをやるのか聞いているんだよ さんと一緒に、ショーをやります本当だなせ、精神誠意、頑張らせていただきますやったやったやったー<ね>っ <laughs> もはや、これは脅迫では 本当にいやしかし逆境の中スターダムをのし上がるというのもストーリー性があるやもしれん。何事も前向きにだ。うんやるからにはやるぞスターたる俺にふさわしいショーにしてみせるうん <laughs> キラキラでシャランダーなショーにしようねそうと決まれば、まずはメンバーをもう少し集めるぞメンバー 俺たちと着ぐるみだけではまともなショーができるとは思えんもっと役者がいなければなそうだねみんなでやったほうが楽しいもんねそれじゃあさっそく探しに行こうとはいえそう簡単に見つかるわけはないんだがつかさくん見て見て小さいロボットがいい ロボット…?また意味不明な言葉あなんだあれは <laughs> 今日の彼らは特に上機嫌だなぜってもちろんここでショーができるからささあ機械仕掛けの盟友ちショータイムの始まりだあれは なんだ